起きた？今日もお疲れ様。帰ってくるなり、僕のご飯を用意して寝ちゃうんだもん。ずっと起きるのを待ってたよ。びっくりしてる。僕は君が助けた黒猫さんだよ。僕を拾ってくれた嵐の日、あれからもう1ヶ月経ったっけ。温かい寝床と美味しい缶詰、あの日からいつも用意してくれてありがとね。あの日は本当にお腹ペコペコだったんだよ。捨てられてから何日も歩いて、それでも行く先行く先どこも誰かの縄張りで、食べ物に全然ありつけなくて、あんな嵐だったし、もうダメだって思ってた。ねえ、お礼してあげるよ。僕を助けてくれたお礼。こうして元気にお話しできるのも、君が助けてくれたおかげだからね。まだ信じられないかな。黒猫がこんな風に喋って、君にお礼をしようとしてるなんて。でも、事実だからね。ほら。ね？ほっぺたに触った感触、ちゃんとあるでしょ？今度は君が耳を触ってみて。くすぐったいや。とりあえず、本物でしょ？じゃあ、お礼、何か言ってみて。ん？耳かき？そんなものでいいの？そうだね。君はそういう人だから、僕のことを助けてくれたんだった。それなら僕がそばにいる間は、ずーっと耳かきしてあげちゃおうかな。それじゃあ、ここに頭をどうぞ。君が僕を膝の上に乗せて、撫でてくれたみたいに、僕も君の頭を可愛がってあげる。照れるなら、冗談ってことにしてあげるから。ほら。いつもと立場が逆っていうのは、不思議な感じがするものだね。今日、耳かきしていくから、耳貸して。じっとしてね。この姿をしていても、猫は猫だからね。暗いところもなんとなく見えるんだ。人間には見えにくい耳の中もちゃんと見えるよ。そう考えると、耳かきって僕に向いてるのかもね。うれしそう？なんでわかるのかな。ああ、尻尾の動きでバレちゃうのか。それはちょっと良くない点かも。カリカリってされるの気持ちいい？いつもの僕もそんな感じなんだよ。君に頭や体を撫でてもらったり、抱っこしてもらったり、すごく気持ちよくて、にゃーってするくらい落ち着くの。ちょっとくすぐったい時もあるんだけどね。だからもぞもぞしちゃうんだ。
丈夫だよ。耳の奥、ちゃんと綺麗になってるからね。それじゃ、耳かき棒を抜いてっと。え？何企んでるのって？ただ仕上げをしようかなって考えてただけだよ。右側が終わったから、今度は左ね。はい、ごろーん。飼ってる黒猫に、ごろーんなんて言われるのは、変な感じ？じゃあ、よーしよし。言うこと聞けて、偉いね。君だって、そうやって僕のこと、子猫扱いしてたじゃない。そこまで子供じゃないのにさ。だから、お返し。はいはい、耳かきの続きをしますよ。ちょっとだけ思うんだけどさ、今僕は助けてもらって幸せな生活を送っているけれど、もし僕が助けてもらっていなかった場合、どうなっていたんだろうね。ないとは言えないよ。だってほら、今の僕だって君には信じられない姿なんでしょ。君の正しいと思っていたことは実は間違いで、間違いだと思っていた世界が正しいのかもしれない。例えば、今が夢だったり、実は僕は幽霊だったり、僕自身の妄想だったり。ごめんごめん、頭ごちゃごちゃになっちゃったかな。変な話だけど、僕にとっては今の生活が夢みたいなものだからさ。あの日、本当の僕は死んじゃったんじゃないかなって思う時があるんだ。ごめん、君がせっかく大切に育ててくれたのにそんなこと思っちゃって。僕は生きてる。それで君にお礼の耳かきをしてる。それだけだよね。だって僕、今日まで食べた缶詰の数、ちゃんと覚えてるもんね。
耳かき棒を抜いて、おしまいっと。あ、起きるのはまだまだ。仕上げが残ってるからね。ほら。はい、今度こそ起きていいよ。それとも、このまま膝の上で僕になでなでされてる？あ、起きちゃった。つまんないの？じゃあ次は僕が君に甘えちゃおうかな。ねえ、あのさ、さっき言った話、僕が君に助けられていなかったらどうなっていたんだろうって話。もしいつかそんな世界に迷い込んじゃっても、今日の出来事が嘘だったとしても、僕のこときっと思い出してね。